皆さんこんにちは、よそうです。今回はバージョン 2.0 で追加された星5限定支援キャラコードを解説していきたいと思います。もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。コードの特徴は何といってもスキル3。スキル3は味方1体のハイライトをクールタイムを無視して即座に発動させます。その際ハイライトのダメージにバフも入るのでパーティーのメインアタッカーのハイライトを何度も発動させるというのがコードの使い方です。スキル3にはクールタイムがあり、戦闘開始時には1ターン、一度使うごとに2ターン3ターンとクールタイムが伸びていきます。コードはスキル3を使うために自身の攻撃力を 20% アップさせるという固有能力も持っているので、使えるようになり次第スキル3をとにかく発動していきましょう。スキル2も味方を強化するスキルになっています。スキル2では味方1体を頼れるリスナー状態に変化させ攻撃力を上げます。このバフは3ターンと持続が長いので3ターンおきに使ってあげましょう。そしてスキル1は攻撃スキル。敵全体に電撃ダメージを与えつつ頼れるリスナー状態の味方がいた場合、スキルのメインターゲットに追加のダメージを与えます。この時追加ダメージは頼れるリスナー状態の味方のステータスを参照します。なのでバフをかけている強力なメインアタッカーの攻撃を追加で与えられるというわけです。そしてハイライトは味方全体の余ダメージを上げつつハイライトゲージの回収量を増やします。この効果は味方が4回行動するまで続きます。ハイライトの回転率を上げてくれる非常に強力なスキルなので最優先で使っていきたいですね。コードの全スキルまとめはこんな感じになっています。コードはスキル2で3ターンおきにメインアタッカーにバフをかけながらスキル3を使用。スキル3を使えない時はスキル1を打つといった感じの使い方です。パッシブスキルとして味方がハイライトを使った時にその味方の攻撃力をアップしてくれるスキル。そして味方がハイライトを使った時さらに HP が最も低い味方を少し回復してくれるというスキルがついています。スキル2で味方を強化しながらパーティー全体でハイライトの発動回数を増やしパーティーのボルテージを上げていくという支援キャラクターですね。コードの武器の効果はこんな感じになっています。コードの星5武器は自身の攻撃力を 30% アップ、さらに戦闘開始にハイライトゲージを 40% アップさせ、スキル2で味方を強化した際追加で攻撃力バフを与えます。星4武器までは自身の攻撃力を上げる効果しかついていないため星4武器と星5武器の差が激しいキャラクターですね。コードのおすすめ刑事カードセットはこんな感じになっています。コードは今まで合うキャラクターがいなかった贅沢と信頼のセットが向いています。コードは攻撃力でバフを与えるため力量セットも悪くはないんですが、力量セットの場合攻撃力がかなり過剰になってしまいます。コードはスキルレベル10で攻撃力4067あればバフ量が最大になりますので贅沢と信頼のセットで十分上がりきりますね。ハイライトゲージを増やし味方にスキルを使った際バフを与えるという効果もかなり相性がいいです。おすすめメインステータスは攻撃力4067を優先しつつ残った部分は速度や耐久力に回すといいと思います。コードの突効果表はこんな感じになっています。どの効果もコードの支援能力を大幅に上げるものになっていますね。1つ目は戦闘開始時スキル2が自動で発動しさらにクリティカル率も 15% 上げてくれるようになります。3つ目はスキル3で追加のダメージバフ。5つ目ではハイライトの効果が4回から6回になるため余ダメージアップとハイライトの回転率がさらに増しますね。他の味方のハイライトのクールタイムを減らす効果までついてきます。6つ目ではスキル3のクールタイムが減り最大2ターン、戦闘開始時は即座に発動できるようになります。さらに味方全体の余ダメージを永続で上げる効果までついてくるので文句なしで強力ですね。それではコードの強み弱みについて解説していきたいと思います。コードはメインアタッカー1人を超強化する性能で今の P5X の環境に非常にマッチしてますね。ハイライトの発動回数を増やすという性能も唯一無二で将来的に同じようなキャラクターが出る可能性も低いでしょう。弱みはパーティーのヒーラー枠を奪ってしまう点です。現状 P5X はジョーカーとリン、クイーンとビノーのようなメインアタッカーととても相性がいいサポーターがいて残りの2枠はヒーラーとワンダーという編成がメジャーになっています。例えばジョーカーのパーティーでリンとコードを比較するとさすがにリンの方が強いんですよね。なのでコードをパーティーに組み込む際はヒーラーの枠をコードに変えてワンダーがヒーラーをこなすというパーティー編成になります。ワンダーの回復力はヒール専門のキャラクターには劣るので敵の攻撃が激しい高難易度ボスなどではワンダーのみで耐久をこなすのが難しくなります。そういったパーティーではコードを使うより従来のパーティーの方が強いということになるでしょう。
逆にワンダーのみで耐久が足りている場合はどのパーティーにも入れていいような超優秀なサポートキャラクターになってます。もう一つ弱みとしては当たり前なんですが攻撃力を上げてくれるキャラクターなのでフォックスやソイのような攻撃力以外で攻撃するキャラクターには相性が悪いです。それでは最後にコードのおすすめパーティー編成を紹介しましょう。コードは先ほども話したようにワンダーをヒーラーとしていろんなパーティーに編成されます。ジョーカーリンのジュオンパ、クイーンビノーの核熱パ、パンサーキーの火炎パなどですね。ユイクローザーの電撃パはユイが攻撃系のハイライトではないため相性抜群とまではいきませんが、ユイのハイライトは全キャラクターの中でもトップクラスの性能をしているためハイライトの回転率が上がるだけでコードを編成する価値があります。コードのスキル3はクローザーに使ってあげてもいいですしね。ワンダーをヒーラーとして使う場合のおすすめペルソナはキングフロストが一番おすすめです。パーティー全体にシールドを貼りつつ防御力を上げてくれます。ワンダーはヒーラー用の星5武器を持つとスキルのメインターゲットに対して追加で回復効果をつけてくれるためシールドを貼りながら回復もできるようになりますね。また強力な回復スキルを持っているラクシュミーもおすすめになります。ここまでご視聴いただきありがとうございました。コード限定星5サポートキャラクターにふさわしいかなり強力な性能をしてます。ほとんどのパーティーに編成できる優秀な性能でおすすめ度は高いですが、次の更新で水着元葉、その次の更新で水着智子が実装されることが確定しているため水着キャラクターに備えて石を温存するというのもありでしょう。このチャンネルではこれからも P5X の攻略情報をどんどん投稿していくので、もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画配信でお会いしましょう。さようなら。